改めましてよろしくお願いします。私たちなんですけど、先ほど MC で紹介していただいた通りなんですけども、大浦町にあるポンポンソンという、ミュージックバーですね。今日そちらにそこらにとか言っちゃっためっちゃ頑張って、そちらにオーナーさんもポンポンソンのオーナーさんも来ているんですけれども、ポンポンソンというね、大浦町の、その店を中心に拠点として、私たち活動しております。でこのメンバーもなんですけれども、ポンポンソンのお店でセッションとか、そういうので通いながら、知り合って、そして結成したという、有限ルームなんですけれども、ということで、夜のドライブとかで聴きたいような音楽そういったところを目指しながら、お届けできればと思いますので、今日はどうぞよろしくお願いします。ソーセージはある、ソーセージとパンはあるので、ミートソースと。続いての曲は、今日はちょっとですね、2026年有限ルームなんか始まるぞみたいな雰囲気出しながらまた喋るっていう感じなんですけど、2026年はちょっと有限ループもいろいろとオリジナルを出していこうということで、新有限ループということで、今日はオリジナル多めで、やっていきたいと思います。ありがとうございます。嬉しい。続いての曲「眠たい」という眠れないんだけど眠れない曲でお届けします。でもなんか最後の曲泣きそうな。Right now
あれなんだかわかんないんですけど、めっちゃありがたいです。本当に今日はもう改めまして、本当にね、有限ループということで、初めましての方は名前だけでも覚えていただければと思います。有限ループです。よろしくお願いします。ありがとうございます。続いて、の曲も今日ちょっと持ってきたのは全部オリジナルでちょっと挑戦してみようかということで、オリジナルの曲なんですけれども、続いての街はちょっとこうネオンの街をねイメージした曲で、ちょっと歌詞ねこのグループのメンバーで結構いろいろ歌詞書いて曲つけたりっていうのもいろいろミックスでやってるんですが、ちょっとどうですかね、曲紹介。時間大丈夫ですか？喋っちゃって押してます？曲に対してはないんですけど、ちょっと2026年私挑戦してることがありまして、箸の持ち方を直すっていうのと、あとハンカチをいつも持つっていうのと、今日もハンカチ持ってます。以上です。ここで言うことなのかなって感じなんですけど、もう新年早々一発目からめっちゃそれをね自慢してくるんですよ。そういうわけでハンカチ確かにね大事。じゃあ気を取り直して、次の曲ですが、ナイトスケープ曲をお届けします。Tell me
ケープっていう曲をお届けしました。ちょっとこういうしっとりした曲と、ちょっとダークな曲なんかも織り交ぜながら、やっている有限ループですが、続いての曲も、またオリジナルの曲なんですけども、ちょっと私たち本当に酒とタバコが大好きなんですね。なんかちょっとすごいイメージ悪いなイメージ悪いんですけど、アルコールとタバコが大好きで、もう作るたびアルコールとか酒とかタバコがめっちゃ入っちゃうんです。どうやって頑張ってもね、なんかちょっとそれも味にしていこうということで、続いての曲は、タバコという曲。笑っちゃってるけど割としっとりなまた曲なんですね。見どころはですね、ここにちょっとマイクついてるんですけど、めっちゃ喋っちゃうのね、本当にこれ直したいんですけど、ちょっと泣きでね、いきますということで、タバコという曲をお届けします。街の明かりに地獄つねって揺れる煙が
タバコという曲をなんかね上手流行っちゃっててね今ねちょっとねマイブームというかなんですけども、ありがとうございます。ちょっと待って、ちょっとですね。それじゃあせっかくなんで今日ね人がいっぱいいらっしゃるのでですね自分でだけですこの後有限ループですね、2月の7日の土曜日に、本放送先ほどお話し出ました本放送の方で、ライブ予定してますのでねよろしかったらまたぜひ来てください。それともう一個2月はね13日にね福和屋ってそこ出てすぐそこ200メートルぐらい行ったところにあるんですけどそこで実は去年からですね定期的に、2ヶ月に1回ライブやらせていただいておりまして、8時頃から天使と金曜日なんですけど、美味しいお料理とお酒、ね、我々大好きなお酒飲みながら、ぜひですね音楽聴いてくれたらありがたいなと思います。よろしいですか？致命的ななんか急になんか役員の人出てきたみたいな感じになっちゃうんですけどちょっと急にね空気感がありがとうございます。すごい大事なことなんでということでこれからも有限ループということでよろしくお願いします。今日はありがとうございました。じゃあラストに作ります。
上手。上手。めっちゃ嬉しいです。本当にいいんですか。ありがとうございます。もう本当に今日ハートフルドットコムさんという企画のこのライブに本当に呼んでいただきありがとうございます。さっき全然ワンウェイさんのねはじめさんが脱退っていうので胸熱すぎちゃってちょっとなんかジーンとしすぎちゃってそのまま帰っちゃってもいい感じの気分になっちゃったんですけど本当に温かい声援と応援もありがとうございます。これからも有限ループよろしくお願いします。最後お届けします。「
Close to